こんばんは、マサです。現在、17時36分。タープの外の気温、8度ですね。息がもう白くて、いやー、結構寒いです。今日は、小樽の泉からちょっと上に上がってきました。もうかなり荷物重たかったんですけど、なんとか山登れましたので、そのまま頂上で、今日は泊まりたいと思うんですけれども、さっきから川の下の方でなんか獣が発狂しててすごい怖いんですよね。なんか今までで一番の野営かもしれないです。ほんと山の中に泊まるっていう感じで、ちょっと自分自身怖いんですけど、なんか熊とか出そうで怖いんですけど、焚き火してれば寄ってこないかなって思うんでそう思うことにして、これから今日ここで、焚き火しようと思います。今これから焚き火を始めようと思うんですけど、全く今タープとハンモックの設営とセッティングに時間がかかってて、あっという間に日が暮れてしまいまして、これから火を起こすんですけど、今日の朝まで雨が降ってまして、木も湿ってて、持ってきたのは7分か8分間だけついてるマッチだけなんですよね。で、松ぼっくりとかもなくて、ちょっとこれから考えようと思います。Fade away, distant memories. We're from that day. So you knew my heart. So you knew my heart. In another time, we would meet. With the worlds colliding. 20分ぐらいしてようやくちょっと火が移り着いた感じがあります。ちょっと安定するまでは待とうと思います。やばいです。包丁忘れました。まな板も忘れました。今日すんごいでっかいアボカド持ってきてるんですけど、こんなにでっかいんですよ。すんごい大きいのベリシアで見つけたので持ってきたんですけど、どうしよっかな。ナタで切っちゃおうかな。そしてお皿も忘れましたそうだよな、あれ洗い物のところに置いといたまんまだったな。ということで、お皿も何もないので、今日は MSR の鍋で全て済ませてみようと思います。今ウェットティッシュでまた拭いたので拭いてみようと思います。
ガルと玉ねぎのサラダ。やっぱり焚き火してるとあったかいですね。今気温8度なんですけど、火の近くだとかなりあったかいですね。いやー全然違うわ。では Did you come い from ただきます。magic in here? Right across the sky, and I'm okay. ちょっと初めて野営した時の感じにちょっと似てますね。本当に夜を過ごせるのだろうかっていうその不安みたいのを感じながら今日は野営してるんですけど、かなりっていうか今までの野営と違うと言いますか、だいぶ深く感じるんですよね、山を。いつもの泉の山を上まで上がってきた本当にちょっとだけなんですけど、この前立てかけといた鹿の角も今日も落ちてまして、やっぱりその鹿の角があるっていうこともそうだし、さっきも多分鹿だと思うんですけど、めっちゃ発狂してて、ものすごく自然を感じるんですよね。で鹿とかならね全然いいんですけど、やっぱりその鹿の裏にはクマがいるんじゃないかっていう、やっぱりそのちょっと心配もあるんですけど、とりあえず今のところは大丈夫です。今日はこの燃やしてる薪は家から持ってきたもので、測ってみたら約6キロぐらいの薪を持ってきたんですけど、なんとかリュックサックに入れたらうまく入って、で画像にもある通り後ろに25キロの重さのバックパックを背負って、で前に6キロぐらいのバックパックを薪に入れたものを持って、でここまで来たんですけど、この前と言いますか、9月の末ぐらいに野営するチャンスあったんですけど、ちょっと雨が降りそうな予報だったんですが、行こうと思ってて、でやっぱり焚き火がしたかったので、薪を持ってこうと思ったんですけど、ちょっと、今日よりも出発が遅くなって、で気持ちが萎えてしまったんですね。で焚き火やらないんだったら今日はいいやっていうことでその日はやめてしまったんですけど、やっぱり焚き火を一番に考えてしまうと、バックパックでキャンプ行くのに結構大変で、それだけで気持ちが萎えてしまったりすることもあるので、この前の槍ヶ岳の登山もそうでしたけど、やっぱりその日のね天気だったり行く場所によってその焚き火ができないっていうねことも、今日だって木を持ってこなければ焚き火はできなかったので、そうやってその場所で臨機応変にやっぱりやっていくのが一番いいのかなっていうふうに思ってます。で槍ヶ岳から帰ってきて、で焚き火どうしよっかなんて考えたり、あとはそのウルトラライトをちょっと頭に入れながらキャンプのこと考えたりしてて、
の軽量っていう部分を考えると、この今使ってる東京キャンプの焚き火台すごくいいですし、コンパクトにも収まるんですけど、で僕がもともとこれに求めたものって、薪をそのまま燃やせることが一番いいなっていうことで、これを使い始めたんですけど、やっぱりちょっと重たいんですよね。でピコグリルもそうですけど、やっぱちょっと大きいんですよね。軽量って考えると、やっぱりちょっと重さが気になっちゃったりとかして、でそれを考えた時にウッドストーブとかソロで使う本当に小さいコンパクトな焚き火台とかがちょっといいなって思っちゃったりして、前なんかは全然そっちの方とか、そんな小さいので焚き火楽しめるのかっていう風に自分の中で思ったりしてたんですけど、そうやって天候に応じたその場所その場所でキャンプをしていくっていうことを考えれば、コンパクトな焚き火台でも、十分対応できるのかなっていうふうに最近ちょっと思い始めてます。これぐらい焚き火を楽しむんであれば、やっぱりバックパックじゃない方がいいだろうし、キャンプ場に行って薪を買って薪を割ってキャンプをするスタイルの方が、多分こういうのって合ってるんじゃないかなっていうふうに思ってて、薪を好きなだけキャンプ場では買えて、で、自分でノコギリで切る必要もないですし、薪はいつでも調達できるので、火起こしさえうまくいけば十分じゃないかなっていうふうに最近思うんですよね。今日のこの焚き火はもしかしたら今日は鑑賞用というか温まり用のストーブのような感じになって、ちょっと調理までにこの薪が持つかどうか微妙だなってちょっと思ってるんですけど、ただいまの気温7度です。時間は18時22分。いややっぱり山の上になるので風が結構吹き抜けてて寒いですよね。で後で動画どっかで入ってると思うんですけど、浅間山が雪が上の方ついてまして、雪化粧がで3回降ったら冬になるなんていう風によく冬の山では言われるんですけど、正面に見えた八ヶ岳も真っ白になってて、いよいよ冬近いんだなって今日思いました。で朝の気温も5度だったので、ようやく例年通りに気温が下がってきたといいますか、毎年軽井沢ハーフマラソン出てて、気温が5度ぐらいまで10月の4週目ぐらいになるんですけど、いよいよ冬が近づいてきたなーっていう感じが最近してて、僕あんまり雪がっつり降るの冬が好きではないので、軽井沢の冬とか写真見るとちょっとげんなりするんですけど、
おそらく今ここでやってる場所あたりが、冬のメインになるんじゃないかなって思ってて、おそらくここは雪が積もらないと思うので、浅間山と辺りは 1600m あたりなんですけど、この辺はおそらくそんなに積もらないと思うんで、キャンプしやすいのかなって思ってるんですけど、そのための今日はちょっとテストというか、どうしてもここでちょっとやってみたいなって思って今日来たんですけど、今のところはいい感じです。ただやっぱり山の上なので風が吹き抜けてて寒いです。もうこの焚き火がなくなったら、火が消えてしまったら結構寒いと思うんですけど、どうなるんでしょうね。ちょっとテストって感じです。夏場は焚き火していると汗かいたり暑いなーなんて感じるんですけど、焚き火ってこんなに優しいあったかさなんだっていうのがすごくこうやって寒くなると分かるんですね。いや、すごくなんか心まで温まります。めっちゃいいですね。でこの風防といいますかね、100均で買ってきたやつなんですけど、やっぱりこれが一番万能でいいのかなっていう風に、高さもあって、でこんぐらいの折りたためばこのぐらいに大きさになりますし、すごい柔らかくていいんですよね。わあ、すごいあったかいな。僕の吐く息は白いんですけど、焚き火の火はあったかいです。All composite phenomena are impermanent. 2. All contaminated things and events are unsatisfactory. 3. All phenomena are empty and selfless. And 4. Nirvana is true peace.
時刻は19時23分。タープの外は7度、中は8度。結構風が強くなってきて、これからもうちょっと気温下がりそうな気がします。で、さっきちょっと外覗いてみたら、電気消したら空がめちゃくちゃ綺麗で、今星がすごいいっぱい出てますけど、周りは木なので全然見えません。ちょっと残念ですね、それは。焚き火もまだあと大きいの3本あるんですけど、ここまでよく燃えまして、で19時半っていうと、ちょっと焚き火の木が難しいところですね。奥こうやって入れてしまうとすぐ燃えるので、どこまで持つかな。まだあと白ワイン1本残ってるので、使い切りたいんですけど、あんまり早く使い切ってしまっても寒いしなっていう。これやっぱり冬の過ごし方の課題ですね。木乾燥させといたので、ものすごく燃えいいですね。やばいな。現在8時34分。いやー、かなり冷えますね、山の上だと。さっき5度まで下がりまして、いやー、いよいよ来たかって思ったんですけど、またちょっと落ち着きました。風が結構強くて、今日はフルクローズのアンダーブランケット結構試すにはいい機会かもしれないです。で、焚き火が、ラストの1本になりまして、これを投入して、燃え切ったらフルクローズして中で過ごそうと思ってます。時刻は22時ですね。タープ内は6度、9度、外が6度になってます。だいぶ寒くなってきましたね。やっぱり焚き火はあったかいです。23時10分、ようやく炭も終わりまして、そろそろ眠りにつこうと思います。おやすみなさい。おはようございます。ただいまの時刻5時50分。気温が、5度から後半から6度ぐらいですね。無事夜を越えることができました。中はこんな感じになってます。ここが、ハンモック、こっちが蚊帳。ここで分かれてるんですけれども、このハンモックの部分にアンダーブランケットがかかってて、ここまでは暖かいです。ここまでは。これよりこうやって膝を出すともう寒いです。そういう感じですね、このアンダーブランケットっていうのは。
結構ハンモックの間隔を広げてしまうと蚊帳が潰れちゃうみたいで、この前も結構ハンモック広げたんですけど、多分10メートル超えてたと思うんですけど、そうするともう蚊帳が潰れちゃって結構狭かったんですけど、今日は多分ハンモック狭く広げたので蚊帳がかなり広がってるんですよね。で、横のポールの部分がここからここなので、その中がかなり広かったです。で、蚊帳が割とその冷気をシャットアウトしてくれてるので、そこそこあったかかったですね。その蚊帳の部分でも。ただ前ハンモックで夏泊まった時はそんなことなかったんですけど、割とやっぱり膝が痛いですね。かかと、お尻の方が高くて、膝の関節が裏にこう反ってしまうので、膝が痛いですね。で、今日は折りたたんでブランケットを膝の下にこうやって入れて寝たんですけど、それでもやっぱり膝の反りにちょっと当たっちゃうかなって感じです。で、あとはこれも工夫次第でなんとかなるのかもしれないですけど、ちょっと肩が狭いですね。もうちょっとゆっくりしてから起きようと思います。Don't disappear. I need to know you're there. Don't fade away. Distant memories. We're from that day. So you knew my heart. So you knew my heart.現在9時に In another time, 気温が6度なんですけど、 we would meet. やっぱり夜と違ってそこまで寒くは感じないです。 With the worlds colliding. 昨日の鍋の残りで朝はちゃんぽんを入れようと思います。 I look through the air, see all the lights. I can see your eyes, they're so bright.
looking here. Right across the sky without a care.さあ、まもなく10時、片付け開始します。